店番。今回ご紹介するお店は越前市岡本地区にある居酒屋食い物屋よそあちです。よそあちはおよそ180年前この地でよろず屋として創業、その後八百屋となり、7代目からはお店の隣のスペースで屋台も始めました。この八十八と大きな看板のついている入り口は団体様用のお座敷の入り口なんです。一般のお客様はこちらの入り口から入ってもらいます。代々続いた八十八は屋台を始めた7代目が八百屋を改築し、お店の裏手に居酒屋を開いたことで食い物屋八十八となりました。現在は8代目の加藤啓太さん夫妻を中心に切り盛り、和食屋などで修行を積んだ啓太さんは7代目の味を継承しつつ、季節の魚介類や美味しい地酒を揃え、メニューを考案してきました。その時その時の旬の魚介類をなるべく新鮮な状態で食べていただけるように心がけております。自分自身、日本酒の魅力に惚れ込み、お店で扱っているお酒はすべて県内のものです。地元のお客さんはもちろん、県外から来られたお客さんも福井県のお酒とお魚を食べていただいてご満足いただけるよう自信を持って届けていきたいと思っております。それでは早速、八十八自慢のお造り盛り合わせとそれに合うおすすめの日本酒、早瀬浦純米吟醸をいただきます。最初は天然のヒラメからいただきます。すごい綺麗なお刺身です。弾力がすごい美味しいです。甘いですね、ヒラメプリプリの感じ。白身ってほら淡白な感じじゃないですか。白身のちゃんと主張があってとにかく美味しい。じゃあ次は甘エビいただきます。美味しい、甘いです。甘エビこのなんかプリッとした感じが最高ですね。なかなか置いてあるところがないという貴重な早瀬浦の純米吟醸は、まるで大吟醸を思わせるような香り高さが魅力です。美味しい。なんかスーッと入っていっちゃう、なんかどんどん飲んでしまいそうな香りもよくて、透き通ってる感じがします。お酒の優しい味がお刺身も引き立ててくれそうな、そんな感じします。続いては8代目啓太さんの自信作、スパイシー手羽先。独自に配合したスパイスに甘辛ダレが加わり、リピーター続出の味に仕上がっています。これをすっきりとした味わいで多くの料理と相性のいいビール、モルツと合わせていただきます。すごいいい香りします。もう美味しい、甘いし、でもスパイシー。周りがパリパリで、中がすごいジューシーで柔らかくて、これね、やみつき系です。めっちゃ美味しいね。っていうかもうこの手羽先がめっちゃ美味しかったんで、すっごい合う。もうこの手羽先にはビール。本当にこのセット最高です。八十八のここに注目。ひっそりと佇む隠れ家的居酒屋、ここ八十八では、もともと八百屋だった正面のスペースを団体様用のお座敷に改装。和室ながらも机と椅子が用意されていて、お客さんにも喜ばれているそうです。忘年宴会や法事などでご活用くださいね。八十八ではお弁当やオードブルの注文も随時受付、ぜひどうぞ。ぜひお越しください。お
お待ちしております。